ちゃうまいです。美味しい。なんか色もではいただきます。やばい、全然うまいですね。味もしっかりついています。途中で黒製スパイスなんぞも入れてみましたので、味がしっかりしてます。いや、卵を溶かずに入れた時はどうしたもんかと思いましたけども、まあ美味しくできました。